どうも、なおちんです。ドラクエモンスターズ3やっていきます。よろしくお願いします。今、立ち上げたところ、アップデートが入ってました。公式発表はなかったんですけども、アップデートされたっぽいですね。で、ロザリーヒルの塔地下1階に宝箱があって、超元気玉が2つ入ってました。超元気玉が配布されてます。で、調べてみたところ、どうもね、卵関係に修正が入ったっぽいんですよね。ちょっと卵探し行ってみましょう。どれぐらい変わったんだい？龍神殿に来ました。で、ここで追加情報を発見しました。卵が今までは3個までしか、発生しなかったんですけども、一気に6個発生するようになったっぽいです。そして、卵を、さらに発生させるためには、10回の戦闘が必要でしたけども、1回戦えば大丈夫っぽいです。いや、これはね、なかなかいいアップデートじゃないですか。まあ、実際のところまだピサロの手先持ってないので、あれを入手したい。とりあえず下に1個あるね。あれが1個。で、こっちも探してみましょう。いや、6個あるって相当いいよ。いや、ないな。ないな。まあ、とりあえず探しに行きましょう。あ、あった。一つ目、発見です。全部取ろう。6個ってことはすごいよね。はい、いやいや、突撃魚はもう出すぎ。突撃魚はもういらない。本当にね、こいつばっか出るんだよね。突撃魚いりません。二つ目、発見。いや、これ本当に6個あるのか？どうでしょうか？まあ、3つは普通にあるからね。はい、東大タイガー。これもたまに見るな。おー、3つ目。で、上の方にもう1個あったから、4つは確定かも。はい、3つ目ね。はいはいはい、なんか限定のやつ結構出るな。限定出やすくなった？もしかして。今までの苦労は何だったんだ？あ、4つ目あった。4つ目発見。4つあった。あ、ほんとだ。卵の数が増えてる。で、今冬なんで、これをちょっと秋にして水を引かせてみようか。多分その下に2つありそうだぞ、残りが。あった。あった。5個目。いや、これ、卵厳選、マジで楽になるよ。いや、本当に。6個目もちょっと探、まあまあ、6個目まで探さなくても良さそうですけどね。いや、でも、こんだけ簡単にあるっていうのは、すごい。本当にすごい。で、今までは、この後10回戦わなきゃいけなかったんですけども、1回戦えばいいっていうことだね。1回戦って、ちょっと場所移動してから戻ってきてみましょうか。いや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 、これ1回でよかったらマジで楽勝ですよ。マジで楽勝だよ。ルーラでは戻ってきました。ある。卵ある。卵あるわ。二つ見えてるもん。ええー。マジか。めちゃくちゃ楽になったし。おお、下にもある。なんかもうフィールドも若干変わってるよね。こんなピンクのやつなんてなかったし。いやー。これは、神アップデです。間違いない。いやー、これすごいよ。うん。めちゃくちゃ良くなった。あ、ここにもあった。ほんとに卵が、探しやすい。ほんとにこれ今までさ、20時間とかずっとやってたのが、これもうすぐ終わるわ。うん。ガード系も、おそらく、速攻で揃えられる。まあ、今までがちょっと難しすぎたっていうのもあるんでしょうね。うん、地獄だったもんね。
いや、今回、12月27日ですね、朝にアップデートが入ってました。で、このアップデートで、卵が、一気に6個まで発生するようになったみたいです。で、卵を取り終わって、今までは10回戦闘しなきゃいけなかったんですけども、戦闘も1回すればいいみたいです。いや、これはね、本当にいいアップデートが来ましたね。多分これ以外にも、変更点があるとは思うんですけども、まあ、とりあえず、卵の厳選がめちゃくちゃ簡単になってます。皆さんぜひやってみてください。むちゃくちゃいいです。はい、ということでまたやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。